あ、炊き上がったら一回出してこれ取っちゃえばいいんじゃない？これもう炊飯器に入れちゃうんですか？炊飯器？炊飯器じゃねえや。そうだよ。米に。あれです、キャンパーのキャビンズのうちはないですか？ネギの贅沢使い。ごめん、指切っちゃった。切れてねえし、まあいいです。こんだけ入って3万円だよ。安っ。ちょっと薄かったかな。うわすごいよこれ。すげえ量。よっしゃ。よっしゃ。うまい。作るだけ作って。うん。いいか、いいか。うん。